とうとう実験しました。炎天下でリチウム&エアコンテスト、どうなったかお楽しみに。ではスタート。はい、菜箸シーンです。見てください、この灼熱の真夏の日差しね。こうするとキャンカーなんてオーブンですよ。あちあちあち、外も暑ければ中も暑いとね。こんな時はエアコンがなきゃとても生きていけません。ところがね、エアコンは消費電力が多いのでサブバッテリーが持ちません。そこでこのリチウム亜精でこの灼熱地獄のエアコンテストをしてみたいと思います。どのくらい持つでしょうか。お楽しみに。よくある質問で、安静の室外機、エアコンの室外機はどこについてるかっていう質問が多いんですが、実はですね、このリアの下なんですね。本当はあちちあちちあちち、スペアタイヤのスペースのところに、室外機がついています。